皆さんこんにちは。ゆたちーさんの挨拶担当になったみゆです。今日はね、ちょっとワクワクなお知らせがあってきました。釣りスピリッツワンダーの動画がゆたちー曰くしれっと神回になったらしいんです。どんな展開だったのか私も気になってしょうがない。5倍モード。普通モード。3倍モード。普通モード。はあ、マジかよ。なんでそれで釣れるねん。ゆたちーさん運がバグりすぎてるって。5倍モード。3倍モード。
動画の途中で失礼。楽しんでいただけてますかな？よかったらコメントでここが面白すぎるとか書いてもらえれば、ゆたちーさん喜ぶと思いますぞ。どんどん新しい動画を見たいという方は、ぜひ高評価、チャンネル登録よろしくだ。スーパークラスヒット。スーパークラスゲット。ロベタトリスタ。深海フィン。5倍も3倍モード。銀の釣り針ゲット。特別なステージに行くと好きなロットがタダで使えるぞ。5倍モード。深海ヒット。ゲット。スーパークラスヒット。スーパークラスゲット。
ーパークラスゲット。スーパー必殺技タイムゲット。深海モンスターヒット。
クラスヒット。普通モード。ゴールドクラッシュヒット。ゴールドクラッシュゲット。Oh,